はいどうも、ケイキングです。今日はですね、北斗の拳、北斗リバイブやっていきましょうということで、今日は久しぶりに組手の動画でもやっていこうかなと思います。で、組手は、まあ、いつも話してるんですが、完全放置でやってます。なんか相手が決まって、こう、剣士入れ替えたりとかしないです。まあ、その時間にね、インできる方は、入れ替えた方が勝率はもちろん上がります。まあ、こいつにはこれをぶつけた方がいいとか、いうのもありますし、で、編成なんですが、今はこれでやってます。まあ、海王来たら、バスクと入れ替えすかね。まあ、ちょっと順番はカイゼルと入れ替えて、まあ、4番に海王を持ってきたりとかするかもしれないですが、海王はね、今ね、戦闘力何倍だったかな。戦闘力3万4000。はい、全然育ってないです。で、錬金凸でもまだ1回も使ってないです。で、バスクね、入れてると、バスク強いんじゃないかと思う方いるかもしれないですが、バスクは弱いです。組手。ヒョウには勝てます。勝てるんですが、まあ、星7のヒョウとかには勝てるんですが、結構厳しい、バスクは。ただ、1番なので、予選の勝率はいいです。いつもトーナメントでは、もう、ほぼ役に立ってないっていうかね、じゃあ入れ替えろよって話なんですが、まあ、使いたいんですよ、バスク。能力はね、結構気に入ってるんですよ。原作の思い入れはゼロ。はい、ほんと、ケンシロウのよく話してるんですが、イメージしかないです。回るんじゃなかったのかっていう、イメージしかないです。で、トーナメントは、まあ、決勝はね、負けてもいいんですよ。1回戦、2回戦勝って決勝まで行けば、全剣士のかけらは確定なので、力を入れないといけないのは、1回戦と2回戦。ただ予選のことを考えると、まあ、後半はね、常連のメンバーと当たるじゃないですか。トーナメント常連メンバーとね。当たることが多いと。ということで、まあ、そんなに手は抜けないですけどね。前の方に全部強い剣士を集めるというのはちょっと厳しいんですけどね。予選なかなか放置だと勝ち抜けなくなるので。はい。まあ、そんな感じでやってます。なんで決勝もそこそこね、いいメンバーというよりも、剣速の高いメンバーを集めてます。放置の場合はこれが、いいんじゃないかなと思います。はい、ということで行きましょう。はい、それじゃあ1回戦、まあバスクっすね。バスクから開けた。これはね、負けがもう見えて、絶対に勝てない戦いがここにある。これです。そして、ケンシロウが出てきて、はい、ここはまあ、アキラ動けない。これ以上、何があった。まあ、いい感じに持ってきましたね。で、アキラ復活。まあ、やっぱ強いのは、ケンシロウ、バキ、まあ、アキラ。ここは強いっすね。あと、サウザ。まあ、剣速高いなら、まあ、食料食わせてるならもちろん相も強いです。頼むぜ。ジューザーもね、結構強いですよ。食料しっかり食ってるなら。まあ、ここは出てきて倒して、まあ、このパターン多いですよね。出てきて奥義でそれで倒して、やられてまた出てきてみたいな。もっと強くなります。さあ次は2回戦。これは熱いバトルですね。カイゼル VS シャクシ原作バトル。原作バトルは激アツや。ただね、リバイブのカイゼルは優秀ですからね。今こんな感じと、まあ、問題ないですね。ちょっとこれ見ようかな。陽気症バッタロ。そこで。あ、カイゼルはね、キャラ結構好きです。原作の話です。結構好きです。怖いよ。カ
海王はね、俺あの好きじゃないんですよ。ちょっと海王ファンの方には申し訳ないんですが、あの好きじゃないです。猛虎陽気ぞ、バッタロ。まあ、海王はっていうか海王とかヒョウとかはそんな好きじゃないですね。さあ、そしてトキが出てきて、まあ、ケンシロウがね、やっぱ強い。ここで持っていければいいんですけどね。まあ、ここでね、持っていけることも多いです。ただまあまあ、輸送はいろいろありますからね。食料どんだけ食ってるかとか、まあ、同じ星5でも全然違いますし、星5とか星6でもね。さあ、ここは普通に殴る。で、必殺でやられると。必殺、まあ扇でやられる。いくぞ。なんと本王剣奥義宝生十字砲、原作バトル。スーッとね。これは天空に舞う羽、どんな達人にも砕くことはできぬ。さあ、決勝、まあアキラスね。ここはそこそこというよりも剣速結構早めにしてます。俺の秘宝剣受けてみるがいい。まあ、ただちょいちょいね、ハンがね、予選で負けてますね。毒蜘蛛首都滅破溶岩。まあこれは大丈夫。忍魂強破陣。まあ、秋はね、やっぱさ、コンボからの気絶からのまた俺のターンっていうのが、そっからの奥義につないでいくみたいな。そこだ、浜独自強い。決まったね。勝負だ。アキラ一つ、まあ結構ね、強力ですからね。さあ、これシンプルにもう奥義で倒す感じか。10年早いんだよ。はい、ということで、組手いかがだったでしょうか。まあ、組手の強キャラ、ケンシロウ、バキ、サウザー、アキラ、まあ、ここをうまく分けてるっていう感じですね。完全放置やってるので、まあ、1回戦、2回戦、まあ、3回戦、まあ、決勝と、まあ、こんな感じで分けてると。で、ケンシロウ、バキ、1回戦は、まあ、厚めでもないですけどね、バスクが、ちょっとなんとも言えないので、ケンシロウとバキを重ねてると。で、カイゼルは、ま、そこそこやれますし、まあ、トキもね、あの、結構、まあ、星穴になってますし、まあ、強いんですよ。あの、組手も、そこそこやれる。だから、ケンシロウ、バキ、サウザー、アキラ、トキとかっすかね。まあ、俺なんかね、こう、強いなと思ってるのは。で、決勝は、まあ、負けてもね、全決勝かけら手に入るということで、まあ、アキラだけ入れて、あとは、出てきて奥義、出てきて奥義、できるように、巡査と班を添えてると。はい、ということで、今回はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。